こちらの会場では 100g190 円の特用牛肉をメイン食材として競ってもらうわ。覚えてるかな、君が温泉街で倒した料理人のこと。確かアメリカ南部出身の。そいつの使ってた包丁さ、どれだっけ。君の強さに遠く及ばなかったこの2本のナイフを掛け合わせてちょっとしたショーを始めよう。調理開始。私は世界中の郷土料理や家庭料理に触れて安い食材でも美味しく食べるテクニックをいっぱい学んできた。このお題なら私の経験が活かせる。絶対に負けられない。ナキリさんと友達でいるためにも。これがクロスナイブズの力だ。なんて迫力だ。おかしいわよ、毒用肉でこれほどの香りが出せるの。半端じゃない肉厚感。なんてゴージャスな牛ローストなの。さあ召し上がれ。と炙ったバラの見事なかぐわしさ、まるで繊細に寝かせ作り上げられた長期熟成の高級肉みたい。牧牛草さ。そもそも熟成肉とは赤身肉のタンパク質が分解されアミノ酸などの旨味成分が増加したものだ。この爪には秘伝の旨味成分がたっぷりと刷り込まれてるんだよ。もちろん2ヶ月近く熟成させたのと同レベルまで素材を高めるには絶妙な配合バランスを習得してなくちゃ。さてそれでは対する田所めぐみの皿は。どうぞお召し上がりください。なんという美味しさ、なんという優しさ、そしてなんというホスピタリティ。特用牛肉で可能な最高段階まで味を押し上げて。だがクロスナイブズによって肉自体の質が倍化してるんだ。いわば最高レベルの上限を破壊してるってことさ。その味の炸裂には届かぬな。勝者サイボアサヒ。圧倒的すぎる。ナキリエリナーも凌駕しているんじゃ。間違いなく最強よ。優勝候補だ。どこか